可愛いじゃん。どうした？いいよ。やば。これがスポーツの
可愛いやん。どうした？ゆうかどうした？おい、ゆい、おかしいやん。お前やば。それでさ、彼氏に見られるかもしれないからとか言う。大丈夫。そういうのないのか。そういう甘えじゃない。かわいい。可愛い。なんじゃ。なんてじゃないよ。これのまま。なんかアップデートされてる。ボブしちゃった。これ違うね。なんかこれ違くない？みたいな変顔しちゃうが。これジャンプって何や？いいやんこれ燃料はなんかすごい。まあこれ写真撮るんだけどさ。なんか確かにダサいね。これ燃料あるみたいやな。そうこいつら優雅に座ってる。これなんか違うよね。
ラスですよね。違かったよ。お前何嘘ついてるの？ジャイポップ飛び？全然違ったよ。お前普通に僕の趣味がある。お前普通に別にもちろんでもどうしたの顔そっちは食べられたんか食べられて違かったの。変に近い。ほら名古屋の大名古屋ボイティキティ。強いかこの美味しいご飯食べてああ、知ってるわ。たなんて友達と昨日は無シャツやないや絶対嘘やな。今なしてる最高だ。なんかやばいやばい。そういえばなんかさ、不審者出てるらしい。ああ、やばいやばい。取り込まれた。紹介したらしたら南四日市でさ、あ、ごめんごめんごめん。やば吐きそうごめんごめん。いつ別れるやろ今当たったよね、絶対。今来れる未来見えて楽しみでくさる。9ヶ月も来たよ。ゆり次7やでと8日こいつすごいかわいいよこういう気アカウントさ、ただも隠してるみたいなのは絶対ダメダメダメ。鬼マスクの時とさ奥さんみたいないやカメラとわかった。でもなんかあの曲さ、すごい好き。